光ってやっても、あの、ね、刑務所入って太鼓判を押さえた人間でも、まあ、のうのうとあの海外で楽しく暮らせてるんで、あのかなり好き勝手やっても人生自信というかですね、あの、そうそうそう、チャップリンの映画でですね、人生に必要なもの3つっていうのは、そのセリフってかなり有名なんでご存知の方多いと思うんですけど、ご存知ですかね。ご存知ない、ライムライト、ね、人生に大切なものは3つあって、一番が勇気、好奇心かな、まあ、好奇心か勇気ですね。で2番が、勇気、1番好奇心、2番目が勇気で、3番目が飢え死にしないだけのお金で、この3つが人生で大切なものだっていう、映画のセリフですね。まあ、日本だとたまに1番が好奇心じゃなくて愛っていうふうに間違えた翻訳されてますけど、好奇心がないとなかなか人生うまくいかない。で好奇心があっても飛び込む勇気がないと、それまた、何も変わらない。でまあ、お金は飢え死にしないだけはあればいいという話があって、まあ、それはその通りだなと思ってます。私もね、その勇気、まあ、その勇気が私はあるんですけど、まあ、付き合わされてる妻と子供は結構大変みたいですけどあの、まあ生きていけてるんでなんとかなるんだなと。だからその、あの商品、転売の商品探しでもそうですし、何かこれはきついかなっていうのにぶつかった時のこともそうですけど、やっぱり好奇心があっていろんなことを知ってるとか考えつくとか応用が効くっていうのは非常に重要で、あと勇気あれば考えてる間に普通、結果が出ちゃってるんで、慎重な人は考えてる間に勇気がある人は飛び込んで結果出ちゃってるんで、まあ、その方が全然あの人生楽しいかなというふうに思います。チャップリンの映画のセリフですけど、チャップリンが思ってることをセリフにしてるんで、あの非常にいい、好きなセリフですね。好きなセリフだったら順番を覚えとけよって感じなんですけど確かにそうですね、一番好奇心ですね、好奇心と、そうですね、好奇心と勇気と、あのサンマネ、愛と勇気とサンマネっていうふうに、映画評論家は確か言ってましたけど、愛じゃなくて好奇心と勇気とサブマネっていうのは英語のなんか言い場所でなんとかブレッドみたいなね、最低限のパンが買える金みたいな、なんかそんな風な話で、要は飢え死にしないためのお金、ウォール街であの飛行機会社に勤めてお父さんも、お金は今日生きていけるだけあればいいと言ってた気がするんですけど、そんな風な意味のお金だと思いますね、があれば大丈夫、まあその通りだと思いますので、あまり慎重にならずに、あのもうちょっと飛び込んでやってみても、いろいろ開けることも多いんじゃないですか。